皆様こんにちは。私レポーターのルレと申します。本日は3周年情報盛りだくさんアジト TV スペシャルでお姿が公開されたマスティマさんのレポートをお届けいたします。一体どんなメギドさんなのでしょうか。楽しみです。マスティマさんのお姿はこちらです。クールな印象のとっても綺麗な方ですね。マスティマさんは悲劇の騎士を名乗るメギドさんなんだそうです。あらゆる命は悲劇に終わるという独特の視点を持ってるんだとか。バイガルドにはあるメギドさんを追いかけるために来たんだそうですよ。それではマスティマさんの性能の紹介に移りましょう。マスティマさんはカウンタートルーパーとして登場されます。トランス、ネクロンに関する技を扱うアタッカーさんなんだそうです。そんなマスティマさんの特徴は使いやすい内容のスキルです。本日はマスティマさんのスキルについて詳しく調べてまいりましたので、ご紹介させていただきますね。マスティマさんはスキルを使用するだけで味方全体にレイズギフトを付与し、さらに編成をネクロ状態にします。マスティマさんのレイズギフトを見てみましょう。マスティマさんのスキルで付与できるレイズギフトは、蘇生された時に遅延行動状態となり、時短開始時に味方全体の攻撃力と防御力を2ターンの間上昇させるというものです。攻撃力上昇などのレイズギフトは蘇生されたターン中はあまり有効に使用できず、効果ターンが無駄になってしまうこともありましたが、遅延行動なら強化の効果は無駄にしないで済みそうですね。またマスティマさんの奥義では敵団体の強化を解除して2連続ダメージを与えます。ぜひスキルで付与できるレイズギフトを活用してより大きなダメージを与えてくださいね。それでは最後にマスティマさんの紋章を見てみましょう。メギドよ、死を恐れるな。やっ、悲劇の果てに復讐の喜びを。やっ、見届けろ君自身の悲劇を。マスティマさん、とってもかっこよかったですね。マスティマさんは1月2日から開催予定のイベントストーリーメギドラルの悲劇の騎士を進めることで召喚することができますよ。また詳しい性能は後日公開予定のお知らせをご覧くださいね。以上、マスティマさんのご紹介でした。それでは皆様、またお会いしましょう。